皆さんこんにちは、ゆきさんと申します。突然ですが、この度当チャンネルの登録者数が5000人に到達しました。いつもありがとうございます。ということで、今回はそれを記念して初めてのお城作りにチャレンジしていきたいと思います。場所はね、こちらの港町があるんですけど、その裏手ですね。はい、ちょっとね、道が途中まで続いてると思うんですけど、その奥の方に、ちょっと小高い丘を作って、その上にお城を建てていきたいと思います。それでは早速行ってみましょう。
ということでお城が完成しました。それでは細かい場所を見ていこうと思います。まずは城へと続く道から見ていきましょう。ここに、荷車で物を運んでいる方がいらっしゃいますけれども、今回も村人をいろんな場所に配置してます。階段の途中にちょっとした石像を作っておいてます。これはサモトラ家のニケという有名な彫刻をインスパイアして作りました。翼を広げた様子を再現してます。階段を登ると門が見えてきます。それではこちらの門をくぐってお城の敷地に入っていきたいと思います。こちらがちょっとした広場なんですけど、まずは奥の方から、行ってみましょう。ここは、練兵場ですね。お城を守るために兵隊さんが訓練をするような場所ですね。ここが弓矢の練習場になっていて、ここが剣の練習スペースです。村人さんカカシを相手に練習してますね。それからテントの中には物資を置いてたりとか、この黄色のテントの中には指揮官が城の防御についていろいろと考えてます。続いて薬草の栽培場を紹介したいと思います。こちら色とりどりの薬草を育ててますね。井戸もありますので、毎日水をやっていろんなハーブを育てているという設定になってます。この方が管理人の方ですね。はい、それでは階段を登っていきましょう。こちらの階段を登った先に城門を作ってます。こちら鉄格子がガシャンと落ちてくる落とし格子というタイプの門を作ってます。門をくぐって中に入っていきましょう。ここが城の入り口になっています。城の内装は特に作ってないんですけど、YouTube のチャンネル登録者数5000人ありがとうというモニュメント的なものを置いてます。本当にありがとうございます。さすがにね、内装を作る余力は残ってませんでしたが、とりあえずね、反対側に抜けていきましょう。はい、ということで、すいません、失礼します。ということで、こちらがお城の南側ですね。ちょっとしたお庭というか芝生広場的な感じの場所を作ってます。またこの辺の裏の装飾とかも結構力を入れて作ってます。まあのっぺりした感じにならないように、いろいろとこの辺ちょっとこう旗を垂らしているような様子をイメージしてブロックを置いたりとかですね、ドーマーをね何個も何個も並べて屋根の情報量を増やしたりしてます。今ね、この辺ちょっと休んでる召使いの方とかねいらっしゃいますけれども、お城の上の方はこんな感じになってます。それでは元に戻って続きこっち側を歩いていきましょう。続いて紹介するのはこちらの城の正面のスペースですね。ちょっと出っ張ったスペースに、植物を生やしたりかがり火を置いたりしてます。正面の壁はカラフルなステンドグラスとレッドストーンランプを使った小さなステンドグラスを作ってます。また庭師さんが花を育ててくれてますね。ということでぐるっと一周して入り口の方に戻ることができるようになってます。それでは奥の方へ進んでいきましょう。こちら側は、打って変わって少し地味なエリアになります。ここはお城での生活を支えるエリアですね。洗い場や厨房、倉庫なんかが壁の奥にあるようなイメージです。それではね、ここを上登っていきましょう。ごめんね、よいしょ、危ない、ダメだ、進めない、仕方ない、ちょっとここは武空術を使います。ということでお城の裏側のスペースにやってまいりました。裏側にも見張りの兵隊さんを何人か配置してますね。小さめのかがり火も置いているので夜でも見張りができるようになってます。また所々にこんな感じでチェストとか飾り壺を使って空間を埋めてます。 RPG だとこの辺のスペースにアイテムとか落ちてますよね。最後はドームの中を紹介したいと思います。こちらでは宴が開かれております。雰囲気は古代ローマの晩餐会をイメージしてます。こちらの羊毛のベッドに横たわっていろんな食べ物をつまむと、いろんな人物を招いておしゃべりをしながらコミュニケーションをとっていくサロンみたいな空間をイメージして作ってみました。
ちなみにドームの内側はこんな感じになってます。砂岩の塀なんかを使って骨組みを表現してたり、中央に大きなシャンデリアを作ってます。やっぱりこういう場所には豪華なシャンデリアが欠かせませんね。そして最後、お披露目のところでも紹介したんですけど、こちらにおわしますのが王様と女王様ですね。まあどっちがどっちかっていうのはご想像にお任せするんですけど、この場所から港町をずっと見守ってくれています。ということでお城の紹介は以上になります。ということで今回はチャンネル登録者数5000人を記念して初めてのお城作りということで作ってきたんですけれども、まあ、初めてにしては結構いい城ができたんじゃないかなと思います。まあただやっぱりどちらかというと現代建築寄りの人間なので、今回ねいろんな参考資料を見てディティールを作っていったんですけど、本当にファンタジー建築の引き出しを作りながら同時に城を作っていくっていうような感じで、まあ結構大変でした。ちなみにこのお城は大きなね塔が全部で5本あるんですけど、こちらの塔が登録者5000人っていうところをね表しているという設定になっております。ということで、このお城合戦城と名付けたいと思います。まあ、いずれにせよこのお城単体というよりはこっちのね港町とセットみたいなところもありますので、この港町から見るお城もね、まあ、なかなかねオツなんじゃないかなと思います。ちなみに、このワールドなんですけど、今回ねこのお城が完成したということでメンバーシップ限定で配布したいと思います。詳細は概要欄に載せておきますのでそちらをご覧になってください。このワールドに興味があるよという方はぜひ一度メンバーシップに加入してワールドダウンロードしてみてください。ということで、このあたりで動画の方終わりたいと思います。ここまでご視聴いただきありがとうございました。この動画がいいなと思ったら高評価、チャンネル登録、またコメントなどもお待ちしております。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバーイ。